立案される誤信をする責任と自由のバランスとか、ある程度個が強くないと多分ダメだと思います。なんかいろんなニュースのトピックを友達と議論する。どうも、しゅんです。こんにちは。ニュースピック編集部インターンの鈴木智弘です。ということで、我々は今デロイトトーマツさん の, あの会社に来てるんですけども、今回はですね、その職種であったりとか職業を研究しようというシリーズの中で、デロイトトーマツさんの中のあと松山さんに今日は取材させていただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。改めまして、デロイトトーマツコンサルティングの松山でございます。私はですね、新卒ではなくて、新卒は今でいうパーソルっていう、もともとインテリジェンスだった人材サービスの会社に2006年ですね、はい、入社しまして、で4年ほどその会社で働いて、で2010年に今のデロイトトーマツコンサルティングに転職をしてきて、もう12年目ぐらいになります。デロイトトーマツコンサルティングでは今ですね、スマートシティ結構今トレンドになってて、いろんな自治体とか企業も取り組んでるんですけど、そのチームを立ち上げて今スマートシティをリードさせていただいてます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ松山さんはそのデロイトトーマツの中でのどれぐらいの立ち位置なんですか？ディレクターっていうランクなんですけど、新卒の子がアナリストっていう職種があって、で、コンサルタント、シニアコンサルタントっていう、この層がいわゆるこうスタッフ層と呼ばれている層 でその上にマネージャー、シニアマネージャーっていうマネジメント層で、その上にディレクターがいて、で一番お偉いさんがパートナーっていう感じですね。今回職種紹介ということで、一口にコンサルって言ってもいろんな種類のコンサルがあったりとか、コンサル職の同じ会社の中でも階級があったりとか種類別があると思うんですけど、デロイトトーマツさんの中のコンサル職ってどういったものがあるのかっていうところと、その中でも特に松山さんが今されていることをちょっと詳しくお聞きしたいなと思ってます。どういう組織所属で、どういうお客さんとかテーマを相手にするかみたいなのは結構分かれてるんですけど、大きくは産業別というか、お客さん別って言ったらもっと分かりやすいですかね。私は所属は中央省庁とか自治体さんがメインのお客さんになるパブリックセクターっていう部署で、他には自動車会社さんをこう担当する部署とか、製薬企業さんを担当する、金融を担当する、そういう部署があって、例えば M&A を専門にやりますとか、組織人事コンサルみたいなやつを専門にやりますとか、そういう組織があって、それがこうマトリックス的にあるみたいな感じですね。そういうコンサルタント以外に、最近やっぱりデジタルみたいなテーマの案件が多かったりとかするので、いわゆるエンジニアの人とか、そういう人とかもどんどん増えてきてたりとかはしますね。コンサルタントとしてそういうスマートシティの案件とかに携わるときって、どういう携わり方をするのかなって、確かに学生としては想像しづらいんですけど、どういった形でそのスマートシティの案件に携わるんですか？一つは中央省庁、スマートシティを推進していくためにどういう政策を立ったらいいかってことを考えてらっしゃる人たちがいて、でそういう人たちとお仕事するときには、海外のこういう政府はこういう政策作ってますとか、そういうその調査をして政策を立案される誤信をするっていうようなやり方が一つ。その市のスマートシティをどういうふうに実現するかっていうことで、スマートシティって一言で言っても、その地域によって どんなこう地域資源があって、どんなその企業さんが地元にいてとかっていうので、やっぱりやり方変わってくるので、その市 の構想策定みたいなものをご一緒するみたいな、そういうパターン。松山さんの一日のスケジュール、はい、お願いします。今コロナなんで、はい、基本在宅なんですよね。8時ぐらいに起きて、で8時間ちゃんと寝てるんですね。寝ますね。寝ないと頭働かないんで、で朝子供とご飯食べたりとか用意するって、だいたい9時ぐらいからの打ち合わせが多いですね。場合によって8時からとかっていう時もありますけど、基本オンライン打ち合わせですけど、たまにお客さん先に行く時はあるんですけど、自宅から直行直帰してっていうのが挟まりますけど、基本打ち合わせぐらいです。一回飯を子供と食べて、残務的にちょっとメール処理したりとか作業したりとかして、22時、ここ前後しますけど、で終わってもあとここ無です。もうだら、もう何もないです。ちょっと一杯飲んでとか、あと DVD 見てとかっていう無の時間があってっていう感じですね。この1日のスケジュールの中で、松山さんが最も大事にしていることってどこですか？これですかね。睡眠、すっきりするじゃないですか頭がすっきりするんで、そうしないとやっぱ結構しんどいですね。一人前のコンサルタントになれたなって思ったきっかけだったりとか、もしあったらお伺いしたいんですけど。
一人前かどうか分かんないですけど、仕事への向き合い方が変わったのは、自分でスマートシティチームとかっていうものを宣言をして立ち上げたタイミングです。それまでって基本プロジェクト単位なんですよ。そのプロジェクト単位でそのお客さんに対してどういうご提案させるとか、どういうご支援するかとかっていう単位から、デロイトのスマートシティのテーマを自分がリードするんだってなると、個別の案件単位じゃなくて、日本のスマートシティをどうやったら推進できるのかとかっていう、社会全体でどういうその仕組みが必要かとかっていうことを考えるようにはなるんですよね。その一個一個のそのプロジェクトに向き合ってるコンサルっていうよりかは、専門家とかプロフェッショナルみたいなものに多少近づいてきたかなって思ったりはします。もし松山さんが今就活生だったで、コンサル志望だったら、でかつデロイトに行きたかったとしたら、どういう対策をして、まあどういう面接で振る舞いをするかとか教えていただきたいです。なんかいろんなニュースのトピックを友達と議論するっていうことをした方がいいと思います。コンサルの面接でケーススタディってやるじゃないですか。答えは出るわけないんですよね、多分。私とかも多分出ないんですよ。時間の限りの中で可能な範囲の答え出して、その後面接官とディスカッションするでしょ。そこの意見交換をしながら答えをアップデートしていく、その作業が大事なんですよね。だから何か一つのテーマを言った時にどう思うみたいな議論をして、で自分の意見を分かりやすく伝えるとか、こうキャッチボールをしながら意見をアップデートしていく、深めていくみたいなことの経験は、慣れはしてたらすごくいいと思います。でそれができてるなと思う人はやっぱり、ね、意見交換がスムーズじゃないですか。自分一人でニュース見て調べて、こういうことなんだろうっていう知識だけ増やすよりかは、それをアウトプットした方がいいと思います。アウトプットしないとその思考の癖はつかない気がしますね。対策っていうとケーススタディで問題いっぱい解いてっていうのが対策だと思ってたんですけど、はい、議論するとかアウトプットするのも対策として結構大事な、する方がいいと思います。ということで今回いろいろコンサル職について松山さんにお話を伺ったんですけど、最後にですね、就活生に向けてこれからコンサルに職に就きたいであったりとか、まあ、デロイトも興味あるなっていう学生に向けてアドバイスであったりとかメッセージを最後にいただけたらなと思ってます。結構フィールドとしては面白いと思います。いろんな経験ができますし、ある程度こう義務とか責任を果たしていたら自由に自分のウィルに沿ってやりたいことを手上げることができるという、その言い分はすごく自分でも感じています。それやろうと思うと個人の能力を磨かないと、個人としてプロフェッショナルとして認めてもらわないと、お前が何言っとんねんみたいな話になるので、個人として社会人の中でこうキャリアを築いていくんだと、会社に守られるというよりかは私はこれができる人ですというふうになっていきたいと、まあ、そういうこう思いを持っていただける方は、それをこう鍛えていくフィールドとしてはすごく面白い業界かなと思うので、ぜひ皆さんもデロイトに応募していただけるとありがたいです。よろしくお願いします。デロイトさんの情報であったり松山さんの情報は下の概要欄に貼ってあるので、よかったらチェックしてみてください。この動画を記事にしたジョブピックス、ニュースピックスの記事も下の概要欄にあるので、よかったら覗いてみてください。ということで本日は松山さんありがとうございました。ありがとうございました。